Hallo zusammen und herzlich willkommen wieder. Oh. Das Ganze noch einmal. Hallo zusammen und herzlich willkommen da wieder zu einem neuen Video. Wir haben ja letzte Folge da. Was haben wir gemacht? Was haben wir zu der sagen? Ich weiß gar nicht, wie man den nennt. Babysitterin. Ich weiß nicht. Jedenfalls haben wir jetzt einmal Giftpfeiler und einmal Halluzinationspfeile. Ja, man nehme ich gerne mit, oder? 加減はせんぞ。Unten på skjævet. Ah, jetzt der nächste. Hey! Ah, was ist Viertel? Das war jetzt hure bitter gewesen. Wenig. Aha. Okay. Hm. Wieso ist die überall? Dann machen wir mal etwas Gutes, hä? Sieh.
Ah. Das siehst gar nicht so für nichts da rauf. Sicher. Ah! Uhu. Ah, was für ein Weg, Mann. The show must go on. Sicher. Ich starte jetzt wieder von ganz unten, das wär's noch. Hm. Ah. Okay, jetzt weiss ich, wenn ich die Ehre kriege ich also einmal ein Talisman über. Hm. Das finde ich gut. Nacht.
Das sieht schon fett aus. Wow. Nee. Hübsch. Schade. Wirklich schade. Hm. Ah. Ah. Hey. Oh. Hoi. Easy. 影 Oh, warte, das ist... Oh, oh. Ups. Kann ich das kaputt machen? Doch nicht, ja. Hm.
Schade war's. Ups. Zie.抜けられるわけないよ。何か手はあるさ。見つかったら役立つものばかりです。風間からも出られたろ。死にかけたじゃないか。素材が足りないようです、ね。待ってたよ。助かった。金、材木、布を扱います。酒井様、櫛の大きな畑を見下ろす像をご存知ですか？若い男がたった一人で賊や猛虎から像を守っているそうです。伊蔵殿が掘った像だな。助太刀に行かねば猛虎どもに壊されてしまってはかなわん。どうかあの男を助けてやってください。ジン、待ってたよ。なぜあの者らは町の外に？
猛虎が槍川を囲ってて入れないんですよ。叔父上の宿敵と手を結ぶは難儀かと思ったが、なるほどな。向こうも味方が欲しいんだ。うまくいく。ではまず猛虎を打ち払い助力を願おう。槍川の者と話したいが町に入れぬのではな。いや、入れる。隠れ道があるんだ。それは子供の頃の話だ。もし残ってたってたどり着けないだろう。やるかいはある。それじゃあ猛虎の陣立てを見られる場所へ行ここの町へまた戻ってくるとはね。どこを見ても昔が蘇るよ。う。じゃあ目をつぶってな。槍川の乱の折町にいたのか。その前に町を出てた。ガキの頃さ。親と共にか。まあそんなとこ。この音ってもしや。町へ向かってる。ここは待て。消えたね。こっちだ。来るんじゃなかった。今さら何さ。だってこんなところ。俺も故郷に戻る時に思い患った。だが行ってよかったと思う。俺らの町。敵に囲まれてるね。うん槍川はもうおしまいだ。ユナ、隠れ道はどこだ。壁沿いに川が見えるだろう。あそこまで行けりゃ案内できるよ。敵陣を抜けるなんて無理だ。それに隠れ道が猛虎に見つかれでもしたら槍川の民が殺されます。タカ、お主の火事に命を預けた。お主も俺を信じてくれ。承知しました。川まで無事にたどり着けるでしょうか。手はあるはずだ。こちらから仕掛けて猛虎を仕掛けるか。それはいけません。そうだね。勝ち目は薄い。あの壁長くは持たんな。アザモと同じく槍川もじきに落ちよう。槍川の連中捕まるより死を選ぶだろうね。隠れ道はあそこにあるはずだ。あの白い木の奥。猛虎に見つかっておらぬとよいが、陣立てを抜ける手はないか。川まで進めば見つからずに隠れ道を探せそうだ。まさかそれが策。残っているかもわからない隠れ道のために見たこともないほど大きな陣立てを抜けるんですか。離れるでないぞ。もちろんです。行こ槍川なんかで命を懸けることになるとはね。う。言い出したのはお主だ。ブー君が必要なんだよ。早く島を出たいからね。いい町だったな。小さかったあんたには分かんないよ。飯も食えないわっぱにゃ槍川はひどいとこだったよ。だから去ったのか。いえ、俺のせいなんです。 No. あんたのせいじゃない。 Ups. Hab ich ausgerutscht. Oh. Hindman, Archin! Ay, goodbye, goodbye. 本当にやるんですね。
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Очиж барь. Ah, verhindert. Das ist so knapp gewesen. Iko. 槍川なんかで命を懸けることになるとはね。言い出したのはお主だ。ブー君が必要なんだよ。早く島を出たいからね。いい町だったな。小さかったあんたにはわかんないよ。飯も食えないわっぱにゃ槍川はひどいとこだったよ。だから去ったのか。いえ、俺のせいなんです。あんたのせいじゃない。Уцаа дээрч мэдэн сэрэмжтэй бай. Дараа мултарч чадахгүй. Ой, өнөөхийг чи харлаа. Oh. Es tut mir leid, dass ich euch umbringe. Уцаа ямар тааш мэдэн байгаараа. Дараа мултарч чадахгүй. Sier, wo gehen wir weg? Ой, өнөөхийг чи харлаа. Мо аймаа зүгтж хаж.走れるな。Küche, Arjun. Alsın hurnigen herz al. Enter samurai oldu. Atla durdu. Yamarnekim harbo. Yumaka. 走れない。川までついていくんだ。地頭の範囲か。そっちがいつも負ける。愉快な遊びだ。滝の裏だよ。まだあるよ。これは使えるね。
兵糧を溜め込んでおったのか。町に入ったら私が話す。そうしてもらおう。何者だ。どうやって入った。私はここの生まれだよ。猛虎に見られたか。いや、それより猛虎の囲いだが。己侍の格好なんかしやがって。誰から剥ぎ取りやがった。野党じゃない、クロード様だ。クロードだと。あ氏政様に会わせるが、妙な真似をしたらすぐに切り伏せるぞ。佐藤さんにお知らせしろ。直ちに。氏政、槍川殿の末の息子の名だが、槍川家は叔父上が追放したはず。影じゃ未だに槍川がのさばってる。蘭は沈められても志村家を恨む奴らがその度。頭もいる。町を落としに来たの。猛虎は何が望みだ。アンマルメン槍川の民よ、我が名はテモゲ。この部隊の長だ。己らの返答次第で未来が決まる。道は二つ。我らが黒旗を掲げる前にこの門を開けば情けをかけよ。さもなくば己らにむごたらしい死をくれてやる。どちらかを選べ。長くは待たんぞ。さったな、行くぞ。槍川が下れば叔父上は追い詰められる。心配ない。やすやすとは降伏しないさ。戦ったら町は血の海だ。槍川とて助けがいるはずだ。手を結び共に猛虎を撃てばよい。槍川は志村様を恨んでいます。生き延びたくば遺恨など忘れねばならん。根が深いのさ。佐藤さんがお会いになる。俺はこれで鍛冶屋を見ときたいんだ。あ、bonjour。酒井殿。氏政殿か。いやはや志村殿の甥子がよもやあのクロードの正体とは。知られれば罰されましょう。かつての我が槍川一族のよそれは反乱の報いであろうが。昔のことだろ。今はこの島の危機なんだよ。う。こちらは下女ですかな。槍川の出だよ。だが地頭の手下になったか。いや、この堺の一味さ。クロードのね。囲いを破るお手伝いをいたそう。その代わり志村殿にご加勢願いたい。猛虎の狙いは本土であろう。じきに対馬を去る。槍川は滅びぬさ。助けなしでな。Wat een zeer. Ignorante 無 zak. 念ではあるタカを探そう。とんだのなしだね。がまだ時はある。島中が襲われてる。次は槍川なんだよ。これでもわからないなら大バカだ。タカは毎日ここの鍛冶屋に通ってた。鉄の余りがあるときは親方の真似をしてたね。鍛冶屋とは会えたか。代替わりして親方はもうどうでした。氏政のやつは守り抜けると思ってる。腕利きの弓取りらが氏政の命に背き猛虎を討ちに出てから行方が知れぬそうです。そやつらを見つけ猛虎の囲いを破れば槍川と結べるやん。元槍川で落ち合おうじゃないか。弓取りを探そう。クロードの戦いを見せてやるか。後継ぎはもう土を持ってた。あんたが使わせてもらってたやつ。覚えてたよりずっと小さかったよ。いつも火事場にいたね。動かすのが大変だ。
お体の傷も減りましょう。ああ、素材を十分にお持ちでないようです Oh, ね。 badass, Digi. Na, was so, das ruft ja einfach, ja, oder? ウムギ谷の外れにルミンの野営があるのですが、呪われてるのか人が消えると聞きました。そやつらは家を失い気も沈んでおろう。悪人の良い獲物だ。大勢が家族も殺され路頭に迷ってます。酒井様、何が起こってるかお調べください。その野営に行ってみよう。Mhm. お手伝いできることは？口ばっかり。足の指が6本もあったじいさん、この辺りに住んでたよね。話言うなそらすんじゃ。タカも呼んだのか。来るなって言ったんだよ。俺にも手伝わせてください。槍川に残っても役に立ちませんし。死なれるよりはマシさ。消えた兵の捜索など慣れてはおらぬだろ励みます。お邪魔にはなりません。う。分かった。だが用心しユナに従え。承知しました。Ja, tschüss, Messer. この辺で見たって話だけど気配はないね。探してみよう。猛虎が死んでおる。私じゃない。焼き傷があるでも矢がない。誰かが抜いた。また使うんだろな。かなりの腕前だな。足跡3いや4人だ。どこへ行ったのでしょう。調べよう。ここではコオロギを取ったな。う。よく来てたね。それに竹を編んでカゴを作った。なんでコオロギ取りしてたか覚えてる？いや、母さんから遠ざけるためさ。腹を立てるとあんたに八つ当たりするから。コオロギに感謝しな。あの家に続いておる。侍が住んでたね。Ey, ey, ey. Du, der Fick. 死ぬとこだったんだよ。中を調べよう。私は外を見る。ゴザがある。ここに泊まったか。熊には食われてなさそう。Mhm. 熊が兵糧を食ったか。おかげで死なずに済んだ。ありがたや。矢尻に譲る三河用の皮も。弓取りはここにいた。ジェン、タカ、こっちに来て。焚き火がまだ暖かい。この家を建ったばかりだな。近くにおるぞ。もうこの火薬を盗んだのか。いい根性してるね。足跡だ。
いました。あそこの丘を登ってるね。わけがあるようだな。身を低くして声を潜めろ。お侍が生きてる。こっちへ来い。槍川の弓取りと見受けるが、数は減った。兵糧を奪うため野営を襲おうとしたものの会えなく見つかってな。他にはいないの？捕まった。ここまでおったが。我らも手を貸そう。腕は立つようだな。わしは大黒酒井陣。志村じゃない。なら手を貸してくれよ。まず野営を見てみよう。捕虜を運ぶ部隊。どうやら時期に立つようだな。元槍川の向こうにある野営に向かうのだ。立たれる前に動かねばなるまい。槍川の弓取り、皆無事だ。一時でも早く助けてやらねばな。はい。先はつかめた。先回りして罠を仕掛ける方がいい。奇襲に向かない地形だね。元槍川はどうです？道の両脇に屋根がある。盗んだ火薬も役立ちそうだ。これは使える。なかなかの策士ですな。よし、猛虎より先に動くぞ。猛虎はこっちに向かってる。タカ、小屋の中に隠れてて。嫌だ。ここに残って俺も戦う。ジン、頼むよ。タカが決めたことであろじゃああんたが守ってやってね。Mann ey. Muss ich Babysitter spielen? いえ、そんなこと少しだけ。姉さんもあなたも怖いもの知らずでしょ。恐れを知る者こそが強くなる。父が言っておった。俺に父はいません。怖くなると頭も体も動かないんです。鍛錬が足りぬだけだ。ユナは幾度も七に立っておる。お主とは場数が違う。姉さんには何度も救われた。俺もだ。来たな。猛虎が近づいたら樽を射る。酒井様、動けません。お主ならできる。恐れる心を力に変えろ。やってみます。今ですか？まだだ。もう十分近いですよ。情け無用！戦うんだろ？さっさとやるよ。一人も逃がすな！ Hoe is hier? Bam.
酒井殿。よくやった大黒。仲間を連れて槍川に戻れ。直ちに。いやはやまさかあなたがあのクロードとは思いもしなかった。共に囲いを破ってはくれぬか。氏政殿次第だ。わしが取りなそう。噂通りだな。稀に見る豪のものじゃないか。タカ、悪いけどジンと話があるんだ。槍川で待ってる。やったよ。タカが死んでもおかしくなかった。落ちかけたし。しかし見事にやってくれたぞ。置いてくればよかった。言うな。心持ちはわかるが、タカは赤子ではない。あの子は戦えない。素質はある。あんたは何も知らないだろう。永遠にかばってやるつもりか。タカのことは私が決める。口を出すんじゃないよ。もう戻らなきゃ。囲いを何とかするんだろう。街で会おう。Mhm. Ist gut jetzt. 酒井殿。 Was willst du von mir? Ich komme. Nachher, hä? 太刀を鍛えて差し上げましょうか。また頼むぞ。新山の調子はどうだ。皆士気が上がっとる。クロードが味方だからな。Cool. 酒井様、お戻りで。お手伝いできて光栄です。さあどうぞ。ここで良い知らせをお待ちしてますね。タカ、お主のおかげで槍川も戦えるかもしれん。礼を言うぞ。ありがたいお言葉。モコが騒がしくなってきましたね。我らが手麦をなぶったからな。復讐に燃えておろう。攻めてきますかね。今夜ではない。だが我らを寝かせず、明日疲れたところに仕掛けるはず。今のうちに休め。ああ、そうだ。氏政様の館で姉さんが話したいって。よし、心得た。酒井殿。
起きておったか。百姓だけで侍が負けた相手に勝てる？すぐにわかる。あんたも酔った方がいいね。Hm. Hm. ケンジのやつ、その日はわらじ一足で過ごしたんだ。ひどい味だ。母親のお気に入り、浴びるように飲んで、酒が切れると怒ってね、わめくんだ。私の茶はどこだって。それは苦労したな。タカが6つの時腕を折られてさ、あの子を連れて足がちぎれるくらい走った。しばらくしてから知ったけど、のたれ死んだって。姉として立派な行いだ。時として逃げることが何よりも勝る手立て。ユナ、ジェン、大変だ。急ぐぞ。何があろうと逃げたりしないよ。Krass. 酒井様、姉さん、猛虎が。行くぞ。どこにおる？表門です。このままでは。 Zoveel dronk kan wat lief. Nee. あのお方、クロード様だ。クロード様、お助けを。タカ、戦えぬ者を集め館に入れ。みんな、館に逃げ込むんだ。急げ。門まで迫ってる。敵だ。門が破られる。一生懸命だ。町に入った猛虎は一人として生かしておくな。敵を通すな。組隊、いかけよ。槍川を守れ。クロード様に続け。猛虎を通すな。Wat zijn er voor bomben nou?
Come. 対馬のために死ぬかと思ったMhm. Hou het liever op. 猛虎が引いてく。これ式の戦いで引くとは魂胆は何だ。釣り出すつもり？いや、できる限り敵を遠ざけ館に逃げろ。俺は投石機を破壊する。私も行くよ。ならん、タカを見ていろ。Kom mee. Hoi. まずは敵陣をすり抜け投石機を壊さねば。火をつける。Holz. Hoppa.
Titta lite, blöda Wichser.まず一つ。壁が抜かれた。うん。まだ手立ては残っておる。町に戻るにも難儀しそうだ。あれは百虎町の手向け。館のそばにおるぞ。Mhm. Perdu. Ready?
うんSo. What is hier? Boss fights. 手向け、かかってこい。現れたか。己の首で恩賞をいただく。おい。我が名は酒井仁。この島を荒らす遺敵に天誅を与える者。己の血で畑を潤せ。黙れ手向け。俺が得るのは六文銭だ。知れごとを調子に乗るなよ。すぐに対馬を去れば情けをかけてやる。槍川を焼き尽かす。大勢を切り刻んだと誇っておったな。それもここまでだ。ゴースト不足。
Gustus damit ham kalas! Oh, badass.姉さん。町は守った。次は志村殿に加勢し対馬を守ろう。私らは侍じゃない。誰が猛虎を退けた？あの兵器に立ち向かったのは、槍川を守ったのは誰だ？俺たちだ。あんたたち黙って猛虎の好きにさせる気かい。たとえ侍でなくともお主らは戦える。我らで夷敵を打ち払い故郷を救おう。お主らも立ち上がれ。Speech des Jahrtausends, Diggi. Ja, so gut. Bam. Jetzt macht's noch. Oh, schade. お前の友が我が名将を撃ち寄った。兵はあやつを不死身だと言い始めておる。お前が正してこい。陣の首を取った褒美なんてもらえるかよ。大事な菅笠衆のことはもう良いのか。陣は対馬一腕が立つ。俺の仲間では殺せん。敵を滅ぼす手はいくらでもあろう。
頭をつくい。あいつを殺さない手もあるだろう。Der Sieg, wirklich, der Sieg. Ah, ich verachte ihn. Bam. Nein, Mondkampfhaltung. Top Boy. Also gut. Techniken. Was haben wir denn da? Machen wir kurz einen diesen hier. Samurai. Machen wir noch einen Geist. Ja, dann würde ich mal meinen. Dann sehen wir uns bei der nächsten Folge. Like und abonnieren nicht vergessen. Tschüss mit euch.